サムライメイデン。私、どこにいるの？私を、どこに連れて行くの？私は…調律の巫女よ。調律の巫女の末裔よ。誰？調律の巫女って、私のこと？魔王に会うのです。魔王？その人に会ってどうすればいいの？魔王に会い、そしてそしてどうするの？あなたは誰なの？声が聞こえないよ。私は私は…って…え？ここ、どこ？なんで私、こんなところにいるんだっけ？っていうか、火事？消防車を呼ばなきゃ！圏外？嘘でしょ？どうしよう…ここにいたら焼け死んじゃう！とにかく、少しでも安全なところに移動しなきゃ！それにしても、なんでこんなことになってるのよ。夢ならマジで今すぐ覚めてほしいんだけど。誰か、いませんか？止まれ、娘。よかった、人がいた。いや、あんまり良くはないのか、この場合。でもよかった。おじさん、早く逃げなきゃ。ここはまだ安全っぽいけど、時間の問題だよ。あっちはもう焼け崩れ始めてるの。貴様、光秀の手の者か。光秀さん？知り合いにはそんな名前の人いないけど。それよりどっちが出口か知ってる？一緒に逃げましょう。待て、静かにしろ。え？何？あの人たち、誰かを探してるみたいだったけど。娘よ、お前が光秀の手の者でないのなら、今出ていくのは得策ではない。どうして？さっきの連中に殺されるから。殺…冗談もいい加減にしてよね、おじさん。それより、スマホ持ってたら貸してくれない？私のは電波が入らなくって。救急車？消防車？何でもいいや、とにかく呼ばなきゃ。スマホ？意味がわからん。意味がわからないのはおじさんの方でしょ。おじさんがここにいたいなら勝手にすればいいでしょ。私一人で逃げるけど文句ないよね。俺のせいでこんなことに巻き込まれたかと思えばこそ申し訳ないと思って教えたのだがな。俺は別に構わん。
のこのこ出て行って切り殺されてこい。いやいや、え、おじさん、それマジで言ってるの？なんだのと好き勝手言ってくれる。まあ事実だな。じゃああの人たちが探してるのっておじさんなの？そうだ。あ、そういえばおじさんの名前聞いてなかったよね。人に名前を聞くときは自分から名乗るものだ。あ、私は玉織紬。見ての通りただの JK よ。おじさんは…ここだ！ここにいる！おらの名を探せ！奴を殺せば、三つ入れたのから三枚の褒美が出るぞ！これぞ警告状か！聞いての通り。俺は織田信長だ。ちょ、おじさん、声が大きいって。見つかったら殺されちゃうんでしょ？増票の数が多くなってきた。少し減らすか。減らすって。娘、邪魔をするなよ。間違ってお前まで殺してしまっても俺は責任を負わぬ。あの、もしかして本物の織田信長？そう言った。天下人のあろう方が諦めの悪いことだ。もう死ぬしかないというのに。できれば生きたまま首を取れ。やけこげた死体では誰とも分からん。入り口は全て塞いでいる。逃げ場だとなりますか。奴はまだ高本能寺の中にいるはずだ。何としても探してこい。司令、我らはこっちを探す。沢は東側に回れ。ここって本能寺なの？そうだ。今日って、思い出せ、私。そうだ、思い出した。今日って天正10年の6月2日？うん。織田信長？本能寺？6月2日？もしかして私戦国時代に来ちゃったの？戦国時代？ないない、ありえないって。ねえ信長さん、これってドッキリなんでしょ？じゃなかったら夢よ。そうに違いないわ。落ち着け。お前が何を言ってるのかさっぱりわからん。逆になんで信長さんは落ち着いていられるの？マジで火事だし、あれでしょ、命を狙われてるんでしょ？ジタバタしたところで始まらんだろう。この程度の危機、今までいくらでも切り抜けてきた。いや、今こそジタバタしようよ。マジでヤバいって。信長様、
誰だ。よかった、ご無事だったのですね。イオか、忍びが何の用だ。急ぎ、信長様にご報告したいことがあって参じました。今忍びって言った？忍びって忍者のことだよね。この衣装もコスプレなの？よくできてるな、めっちゃ可愛いし。こういうのどこで売ってるの？それとも手作り？あなたはどなたですか？どうして信長様と一緒に。あれ？何？私がどうかした？ああ、調律の巫女様。え？調律の巫女？それなんだっけ？最近どこかで聞いたような。間違いありません、調律の巫女様です。ああ、何？どういうこと？いいよ、この者が誰か知っているのか？分かるように順を追って説明を。なんだお前たちは。うお。おじさまはちょっとどいていてくださる？私たちそっちの女の子に用事があるの。鋼さん、そのお方は織田信長様ですよ。そんな失礼な。この男が誰だろうが、わらわたちには関係ないのでな。なんだか大変なようだが、そっちの問題はそっちで何とかしろ。小耳さんも、信長様を怒らせるようなことは控えてください。天下武武の織田信長様ですよ。知らん。で、本当にその娘が調律の巫女なのか？はい、間違いありません。お告げで見た通りの姿をしてらっしゃいますから。ふーん、これがな、わらわにはとてもそんな力を持っているようには見えんが。えい、静かにしろ。これでは何が何だかわけがわからん。申し訳ありません。俺に報告があると言ったな。分かるように順を追って説明しろ。私もそれ聞きたい。はい、ですね。いいおちゃん、そこまでよ。事情を説明してる暇はないみたい。え？いかん、いつの間にかすっかり義外に取り囲まれておる。長々と話しすぎたか。義外？何それ。あれを見ろ。何あれ。魂を失った亡者の慣れの果てだ。聖者を見れば見境なく襲いかかり、命を貪る。光秀の陛下、ついにここまで追ってきたか。信長様、勝手ながら信長様の所蔵から魔を払う力があるという刀をお持ちいたしました。どうぞこれを。それはこの娘にくれてやれ。見れば丸腰のようだ。俺はこの左文字があれば十分だ。わかりました。では調律の巫女様、どうぞこれをお使いください。刀？ってこれ真剣じゃない。使えってこんなものどうしろって言うのよ。死にたくなければ戦うしかあるまい。自分の命は自分で守れ。そんな死ぬって。俺はこんなところで死ぬわけにはいかんのだ。戦うのなら俺の後についてこい。行くぞ。ちょっと待ってよ、
あんなのと戦うなんて無理だって。危ない、巫女様。そうよ、だからお願い、今は戦って、後でちゃんと説明するから。迷っている暇はないぞ、腹をくくれ。でも戦えって言われてもどうすればいいかわかんないよ。大丈夫です、これから戦い方をお教えします。それに私たちが巫女様を守りますから、安心してください。では参りましょう。行くよ。敵を攻撃してみましょう。ヤバッ、どうだ、ヤバッ、ここだ、ヤバッ、ヤバッ、いいわね、その調子だ、ヤバッ、ヤバッ。それ起きました。行き止まりです、先を急ぎましょう。攻撃を与えてゲージを溜め、門に結界が張られておる。全ての門番を排除しないと先に進めないみたいね。この敵を倒せばいいようです。やばっ、あたしたちを切り替えてみましょう。いつでも呼んでちょうだいね。陰陽術を見せてもらおう。大のをお見舞いしてあげます。と、やば、小耳ちゃん、任せたよ。倒せたのだ、このまま進むのだ。しっかり見極めないと。信長さん、どこまで先に行っちゃったの？俺の後についてこい、だなんて言って、私たち置いてけぼりじゃないの。信長様はいつも先陣を切って戦に飛び込むお方ですから。はあ、夢なら早く覚めてほしい。でも、あちこちすりむいたのに普通に痛いし、やっぱり夢じゃないのかな。静かに。あの人、これまで相手してきた骸骨の人たちよりずっと強そう。他の機械と違って、あそこから動く気配がないな。あれを倒さねば先には進めなさそうだ。はい？いや無理でしょそんなの。お主、調律の巫女なのだろう。あれくらい倒せなくてどうする。またその巫女の話になるの？
仮に私がその調律の巫女ってやつだったとしても、無理なものは無理だってば。でもあれを倒さないと奥へは進めないわよ。なるほど、巫女様からすれば自らの手を煩わせるまでもない相手かもしれませんが、私たちにとっては十分強敵です。あの、私の話聞いてた？それに立ってるだけの人にこっちから切りかかるのもどうかなって。あの人倒さなくちゃいけないの？何度も言うが、あれは人ではない。義骸といって、生きたいという欲望に操られているだけの人形だ。近づかなければ襲ってこないんでしょ？だったら近づくのやめよう。残念だけど、その選択肢はないの。だよね、そう言うと思った。これが夢なら、ほんと早く覚めて。そうは言っても巫女さん、なかなか強いじゃない。私は、あれ相手に引けを取るとは思わないけど。そう？剣術はちっちゃい頃から仕込まれてたから、実はちょっとだけ自信があったりするんだけど。強いのはおそらく奥に控えてるあの一体だけよ。巫女さんを中心に私たち全員で戦えば勝機はあるわ。鋼さんの言う通りです。巫女様が一緒なら必ず勝てます。天才であるわらわもついていることだしな、大した敵ではあるまい。みんな好き勝手言わないでよね。で、しつこいようだけど、肉にやらなきゃダメ？はい。わかった、わかったわよ。やればいいんでしょ。どうせやるんだったら思いっきりやってやるわ。敵が出現したわよ。あなたたちなんてちっとも怖くないんだから。よーく相手の様子を見るのだ。なんだか様子がおかしいです。注意して、何か仕掛けてくる。ツバメ花火。まだまだ。それ、鋼さん。えっ、そう、じゃあ注意を警戒しましょう。一網打尽にしちゃおうかしらね。もののけ大使なら手慣れたものだ。そう、やっ、それ。いこ、ここだ。それ。いた、そう。もう少しで倒せそうなのだ。真剣の扱いにめちゃ慣れてきたかも。まさか戦国時代に来ちゃうなんてね。神獣たる賜物前の末裔、大陰陽師の力だ。